ジーナ・ラングトンさんは2025年の被爆80年に向けて8万人の声と題したプロジェクトを企画。写真家のパトリック・ボイドさんとともに今年5月、広島の被爆者およそ30人の肖像写真を撮影しました。撮影にはレンチキュラーホログラムという技法が使われていて、立体感を感じることができます。写真は来年3月の東京を皮切りに、パリやロンドンなど世界各地で展示される予定です。それに先立って撮影に協力した被爆者たちに縮小版が贈呈されました。全国あちこち駆けずり回って写真撮られたのと聞きましてね、本当に素晴らしいことだなと思いました。自分の写真をこんなにアップして撮ることはないので、いい思い出になります。肖像写真の撮影には長崎の被爆者22人も協力していて、広島、長崎でも展示会の開催を検討しています。